自分が変われば世界が変わる流魂力藤家修太です。今日はですね、政治のお話をしていきたいと思うんですけども、ちょっと話題ですね。またね、皆さんこの YouTube で流れてますけども、石丸伸二さんの、辞任だか退任だか交代だかの会見についてお話をしていきたいなと思いますが、辞任と言ってしまうと怒られちゃうんですよね。この後、船本瑞希さんのね発信した YouTube の発信とか、ちょっと思うところってわけじゃないですけども、いよいよこういう結論になったかなというふうには思いますね。立花さんも YouTube の、動画をやっぱり見てたらですね、やっぱり以前よりは反応悪いでしょ。でそれこそ悪いねのがいっぱいあるわけですよ。いいねよりも悪いねの方がいっぱい抑えちゃってるわけですよ。ということでやっぱり5年とか4年とか3年経ってくると、やはりなかなか結果が出せないところはやはり問題がある団体とかはやっぱり消えてきますよね。だから参政党なんかも結構言われてますけども、6年間は参議院に保障されてますので6年間は大丈夫ですけども、6年後またどうなるかっていうのは来るんだと思うんですよね。だから立花さんもいろいろ結果的には今なんですけどね、テレビ捨てろみたいなこと言ってるけども、結局裁判結構負けちゃってますから、ワンセグなんかもねお金払わなきゃいけなくなったりとか、行政なんかもね過去に遡ってお金を取られちゃうっていうのは、これは立花さんが裁判で負けちゃうからだよね。あえて寝てるやぶ蛇みたいな状態を繰り返しちゃってるわけですよね。だから結局は立花さんももう実際厳しいのかなと思いますね。で私はねずっと毎回言ってたんですけども、この石丸さんもああ言えばこう言うっていうわけじゃないけど、その都度その都度やっぱり何ですかね、認めないっていうところがあるんですかね。自分にいい解釈をしようというところで、話をしてってるけども、とうとうついつまらないですね。これが、船本さんの、ところでこの後流しますので見ていただければなと思います。どうなったかっていうところを含めてですね、後のお話をしていきたいと思いますので見てください。その時に石丸さんからですね、我々その再生のメンバーにですね提示された選択肢がありました。それが一つは A、 石丸さんがこの再生の道を離れて再生の道メンバーが継続して残る、もしくは B、 石丸さんが再生の道に残り私たち再生の道は解散するという選択肢でした。この、退任会見、交代会見ですね。これ辞任って言っちゃいけないって言うんだけども、辞任って言ったらこれ朝日新聞とかさ、怒られてたでしょ。ちょっとその後のインタビューを見ていくと、インタビューというか新聞のね見出し見ていくと、みんな交代とか退任って言葉使ってますよね。辞任っていうのを最初に朝日新聞使っちゃったからね、辞任会見があるよっていう予告の方でタイトル入れたらえらい怒られちゃったわけですよね。だから結果的には皆さん恐れてるのかなというところありますけども、なんでこんなにですね、言ってみれば秋田方式の時は市長ですから、これはある意味記者の方がですね、ある程度、中国新聞、両新聞ですから、弱いっていうのもあるかもしれませんけども、どうしても向こうのが立場が強いですしっていうのがあるわけですよね。で今回はもう一般人ですよ、言ってみれば。で選挙も落ちてるわけですよね。でなんで気使わなきゃいけないんだって話なんですか。本来は取材来てくれてありがとうになるわけですよね。でしかも相手は大手のマスコミですから、ビビりはしないと思うんですよね。でもそこで望月さんともやり取りしてましたけども、望月さんはすごいよね。今回はしっかりとなぜマスコミをこうやって叩いてばっかりいるんだって話をしてるわけですよ。なぜならば市長であったりとか東京都知事の後の方はやはりかなり人気ありましたからね。取材する、価値があったんだと思うんですけども、だから望月さんもはっきり言えるようなねから退任するわけだからというところもあって結構強めに言ったんだと思いますけど、その時の言い返し方がですよ、意見を石丸さんが望月さんに意見を言う場じゃないんだよっていう話言ってたじゃないですか。でももともと質問だけしろよっていうんだけども、元記者会見の前にですね朝日新聞、日経新聞叩いてるわけだからね、それこそ聞かれたことに答えてるんじゃなくて本人が意見を言ってるわけじゃないですか。で、全般的にだから相手が何か言おうとしたら、その秋高田氏の時にはこの記者会見っていうのは市がですね主催としてやってるわけだから、あなた方に言い返す権利はないと。何があれば、ここは記者会見だからね、質問以外は言わないようにでと言いながら石丸さんからはどんどん記者を責めるわけですね。それに関して言い返そうとしたりとか、理論が相手の方が正しいなと思ったら
上からですね、ここはあなたが言う場じゃないって言うんですよ。自分がふっかけといて、答えようとしたらそれはないだろうっていつも思うわけですね。で、望月さんの時も、ここは意見を表する場じゃないって言ってるわけですけども、それについてね、記者をこうやって責め立てることに対してどう思うかっていうことを聞いてるわけだから、本来答えるべきだと思いましたけどね。いずれにしても流れを全部見とくとですよ。今回の、宇月さんの件でわかりますけれども、当初はですね、やっぱり前から言ってるようにですね、やっぱり東京都知事の時も、ここだけの話ですけど、ね、私の知人が聞いてましたけども、やはり石丸さんが到着した時にですね、いっぱいボランティアの人がいても挨拶もしないみたいな感じでね、ずっとあったみたいなんですけども、その中で、明らかじゃないですか。今回の再生の道スピッターの次回の都知事選の、ためにですね、こう仲間を集めて、党議会議員を作って、次の自分の都知事選挙の時にですね、地盤にしようという考え方があったんだと思うんですよね。それを単純に160万票を取ったものを各選挙区で分けてるから、結局その当選を目指さないというのは後からつけたように言っておりましたけども、実際当選を目指してたと思いますよ。じゃないとですよ。ね。要するにその立候補するっていうか政治に興味ある人を呼び起こしてるんだっていうんだけど、それであそこまでのオーディションをやってですよ。そして中には仕事を辞めた人もいるかもしれないし、仕事を休んだ人もいるわけだしね。人生が大きく変わるわけだから、単純に当選を目指さないで募集をするなんてことはあっちゃいけないわけだし、みんなそれはね、当選できると思って少なくとも応募してるわけだから、可能性が高まると思ってですよ。だからそれを後から落ちたからってその立候補させることが目的だとか言ってるわけでしょ。でもどう考えても160万票を割って当選できると思って人数割りしたんだと思いますよ。じゃなかったら2人3人出さないでしょ。ね、少なくとも1人、当選ね、前も説明しましたけど、以前の回で説明しましたけども、1人だけにしとけばですよ、複数選挙区のところですよ。当選したところを3人も2人も出すから落ちちゃったわけですよね。で、これはどっちかしかないわけですよ。160万票割ったらいけるなと、1人以上はいけるなって計算したか、もしくはもう当選を本当に考えてないならこれは自分のためですよ。少しでも多くその東京都内にですよ、自分の名前をやはり維持していくというところがあったんだと思うんですよね。で、それで今回その福本さんさっきの話ありましたけれどもね、A か B プランを選べと。だから結果的にはあれじゃないですか。石丸さんが辞めてみんな残ってみんなが再生の道やめてくれと。もしくは再生の道にみんなが残るんであれば私が辞めると。石丸さんが言っていたのは自分が残ってみんなは辞めてくれって言ったわけでしょ。で、その時に言った言葉が1回落ちたものはね、2回目の公認はしないと言ったわけですよね。これおかしいでしょ、これも。だって当選を目指さないで募集したんですね、彼曰く。で、それで政治に興味を持ってもらってこの業界に入ってもらおうっていうところもあったわけでしょ。だったら次頑張って一緒に2回目の当選を今度こそ目指すっていうのが流れになるわけじゃないですか。ね、興味を持ってこの活動に入って実際に2回目にそれをやっていきましょうって話になるわけでしょ。だからこれ自身もやっぱりおかしいわけですよ。結局ね、その都議会選は良かったんですよ。60万1人供託金を出してあげて、だいぶ結構戻ってきたんだと思うんですよね。で、参議院選の場合は1人600万かかりますから、それを10人出して6000万で全部戻ってこなかったんじゃないですかね。だから6000万個人で出したっていうのもあるし、それで今後やはり実際当選させられなかったから、その後この再生の道自体を今のメンバーを残して維持するっていうのはお金的に厳しいんだと思うんですよね。だから、彼曰く、辞任か退任かどっちでもいいと思うんですよ。だって辞任じゃないでしょと。なんて言ってたかというと、石丸さん、期限が知ってますかってどっかの新聞社に聞いたわけですよ。自分が代表としての期限知ってますかって。いや、知らないですって。それはそうでしょって。期限がないんですから、初めから。ね、それともう一つが、初めから、なんですか、リハックさんに出てるときに、吉村維新の代表と吉村代表とですね、話したときに、もうその時に選挙前選挙後に辞めますみたいなことを言ってたっていうわけですけども、それも取ってつけたようなもんじゃないですか。あの時の会話はそういう流れじゃなかったと思いますけどもね、都知事選に出るためにやってるんですよねっていう話の中でそういう流れになってましたけども、
でも実際問題は、途中ではですよ、その当選する、参議院選当選して次自分が出るか出ないか、再選の道で何人出してみたいな話をしてたわけじゃないですか。都議選の時も最初は当選させる話だったのが、最後落ちてから急に話が変わっていくわけだしね。だから、結局ですよ、参議院選中はやめるなんて言ってなかったですよね。逆に続けるような会話の多かったわけですよ。だからそこだけ切り取って、逆に自分自身が切り取っていい方へ解釈してこれ持ってきてるんだけど、あと辞任かどうかなんかどうでもいいじゃないですか。だって会社の契約だって無期限じゃないですか。普通の社員はですよ。有期契約もあるけど無期契約ですよ、普通は。で、それでも辞めるときは辞任するわけでしょ、役員だって。ね、退任でも辞任でもどっちでもいいですよ。ね、別に登記だって辞任だって退勤だって大した意味は変わらないわけだからね。だから別に悪いから辞任してるわけじゃないじゃないですか。自ら辞めたら辞任になるわけですよね。期限がないんだから辞任しかないじゃないですか。ね。それは交代しようが退任しようが辞任しようが同じですよね。だからこんな言葉遊びじゃないけども、自分が本当にイメージが悪くなるようなところにこう、いろんなところをこう、つじつま合わせてこようってしてくるわけだけども、でも結果的には、今日のさっきの話も分かったでしょ？だって自分が残るか残らないかって聞いてるんだから、退任するかって決めてなかったわけでしょ？辞任も交代するってことも。だからこれもバレちゃったわけですよね。だからこれについて、また話題になってるわけですよね。まあだからいずれにしてもですよ、もう基本的には私はちょっと流れを見ててですね、初めから、まあいいとこばっかり、いい解釈ばっかりしてされてるのかななんて思ったりはしますけども、まあいずれにしても、石丸さんそれでその中で、たまたまぼーっとした瞬間の画像を切り抜いてサムネで上げておきます。記者会見に対して日経新聞の記者退屈そうに参加する、事実ですよね。その表情を出した、でそれを受け取った